聖杯、終焉の禁地、これで世界は滅びるであろう。そう、幻の大地、猛野のように。世界を終わらせるたびにその大地の名を思い出してきたのよね。世界を終わらせる執行者ジャボ、奴の役目だったはずだがな。だが奴は自らの使命に背き反逆を図った。しかも救世主と魂を共有していたの。それを隠していた。女王様はまた人間に裏切られたのね。漆黒の魔導士ジャボーはこの世界を救おうとした。自らを絶望へ貶めた人間たちを我々の決断に背くとは許されぬことだ。そしてジャボーと魂を共有する少年、奴はまだ生きている。奴もまた我々の決断に背くのであれば、我が力において滅ぼすまで。Thank you.
どないなっとんねんこれ。まさかここまで灰の届かない場所だったはずでは。あの人たちこの飛行艇の魔物になっちゃったっていうの？やるしかねえか。そんなダメだ、戦えないよ。おい、そんなこと言ってたらこっちがやられちまうぜ。ココルに任せて。おい、ココル危ない。お願い、静まって。ホーリー。おお、なんやこれは。すごい、一瞬で。そして我らは世界を管理し行く末を決める大いなる評議会エルダードゥークだ。エルダードゥーク、世界を管理。そんな大層な奴がわざわざ何の用だってんだ。礼を言おう。君たちの力でその子は目覚めたんだ。その子、心のこと？そう、君たちは手に入れた心の力、世界を浄化する魔法、ホーリーを。ホーリー、心の魔法なら世界を救えるの？ああ、君たちと彼女の力で。チャルル、心よ、ようやく待ち望んだ相手と出会えたな。うん、心、会えたよ。時は近づいている、ココル、そしてオリバー、ココロセイ。またね、シャルル。Thank you.